昨年考案した簡単すぎる折り紙朝顔をステープラーを使うことでもっと簡単にできるようにしました。朝顔には一辺約10センチの正方形の折り紙を使いました。ここでは切ったり留めたりするところがわかりやすいように、周りだけを食紅で染めたグラデーション折り紙を使っています。普通の折り紙でも同じように折ることができます。まず三角に折ります。普通の折り紙を使う場合は、折った時に外側に表面が来るようにしてください。次に90度回してもう一度折ります。裏返して外側に裏面が来るように四角く折ります。こちらも90度回してもう一度折ります。折り山の両端を持って真ん中に寄せるとこのような形になります。左右折り山が2つずつになるように折りつぶします。山折りが集まっている角の部分をステープラーで留めます。折り紙の角が集まっている部分を丸く切り落とし、扇形にします。これを机の上に置いて、丸く切ったところを開き、持ち上がっているところを引っ張りながら真ん中から折りつぶすと朝顔の完成です。必要な数だけ作って、つるや葉っぱと組み合わせて飾ってください。